お送りしています。ラジベティア中世ラジオ、今夜は言い訳って言い訳というテーマでお送りしていますがね、本当っていうようなメールいっぱい来てますね。みんな本当ありがとうございます。この深夜にガンガンメールくれて嬉しい次第でございます。ラジオネーム新人スレイブ。友人にやたら中二な言い訳をするやつがいます。中二ね、中二な言い訳いいですね。その言葉がいいですね。待ち合わせに遅刻したら現実の時間軸だと3分ずれかとか、わけのわからないことを言い、何かミスをしたときは俺の中のもう一人のあいつがなど意味不明な言い訳を仕上がります。ちなみにこのキャラは俺ですからね。毎回違う言い訳が来るので面白くてなぜか許せてしまいます。ちなみに今までで一番笑った言い訳は、遅刻してきたときに一個前の駅で振り出しに戻るが出ちゃってさ、です。どうやら現実の世界でスゴロクをしていたようです。ラジパッド差し上げましょう。クレバーが発表してましたので、チーズラジ中。ラジペディア、この後もお聴きください。The best music. Yo, check this out. On the planet. 81.3. Yeah! J-Wave. クイーンオフヒップホップソウル、メアリー・ジェイ・ブライジ、東京公演いよいよ今週開催。木曜日は月に一度のスペシャル企画登場。Bonjour, c'est Philippe Cohen Solal. Je vous emmène sur la Gotham Project Radio. Et le thème aujourd'hui est Gainsbourg et Gainsbar. À tout à l'heure. フランスのエレクトロ単語ユニットゴタンプロジェクトのフィリップ・コーエン・ソラルが選曲とナビゲートを担当するゴタンプロジェクトラジオ。今回はフランスの偉大なアーティストをトリビュート。フィリップたちも大きな影響を受けたセルシュ・ゲンズブールのプチ特集、木曜午後2時、ランデブーで。 Life is various. Let's think together.A helpful encyclopedia for your life on 81.3 J-Wave Rajapedia。 スカイラジペディア、今夜は言い訳って言い訳というテーマで皆さんの意見いただいています。スミスさんと一緒です。お願いします。お願いします。でも何回言うんだよ。いや一応改めて、ありがとうございます。ございます。ご丁寧に。何スタジオの向こうから。はい。はい。あ、ですね。はい。さてです。何やってるんだよ、もう。いや、クレバさんに見とれちゃって。うるさいな、言い訳いいから、はい、見ましょうよ。失礼しました。はい。言い訳といえばですね、うん、実際に起きた事件でも、うん、まあ、犯人が捕まった際に、うん、こう、事情聴取で苦し紛れの言い訳してるケースが、多々ありまして。それはちょっと興味ありますね。はい。で、ちょっといろいろ調べたところ、はい、ここ、何年かにわたって結構あったので、うん、ちょっと今から。これはいいんじゃないでしょうかね。ご紹介したいなと思います。はい。まずがですね、一つ目が日刊スポーツによりますと、うん、兵庫県尼崎市、教育委員会の、青少年育成課の男性主任、はい、当時49歳が、うん、同僚の女性職員、当時46歳に、うん、セクハラ行為を繰り返したとして、減給3ヶ月の、懲戒処分にされたそうなんですね。はい。で、関係者によると、うん、その女性職員が市の少年音楽隊の夏合宿の資料をパソコンで作ってた時、うん、席を離れた隙を見て、うん、男性主任は、うん、持ってくるものの欄に、うん、うんこちんちんと書き加えたそうなんですね。で、資料は会議にそのまま配布されて、大騒ぎとなり発覚と。で、この男性主任が言った言い訳がましい弁解が、うん、親しみを深めるためにやりました。誰と誰の？ちなみに、その女性職員なんですかね。すっごいですね。なんでそこ来たかね。親しみ。ちょっとこうポジティブに言っちゃうみたいなあったんですかね。コミュニケーションどんどん下手すぎますよね。ちびまる子ちゃん2巻とかでよかったんじゃないですか。そうですね。わかんないですけど。なんで2巻みたいな。2巻。藤木君あたり。ああ、チー叩いちゃった。次々。続けます。次だよ。はい、スポニチによりますとですね、うん、大阪府堺市で、警察官のバイクに衝突し、逃走しようとしたとして、傷害と公務執行妨害の疑いで、当時22歳の男が、現行犯逮捕されましたと。あら。逮捕直前まで元気に逃げていた男は、手錠をかけられた直後、急に目を閉じて、意識を失ったような行動を取ったそうなんですね。そしてなんとおよそ3時間、死んだふりで捜査を撹乱。やばいね。しかし母親が身元確認のために現れたことに声で気づいて観念したそうなんですね。でそので男は、こう供述したそうです。眠かったので寝ていました。
眠かった俺。やばいね。ですね。で、この男なんですね。まあ、皆さんこう、まあ、どうせ演技だろうって、思ってて、まあ一応でも病院に、運んだらしいんですよね。で、病院では尿道になんとカテーテルを挿入して、うわもう先っぽにですね、その尿検査した際も、寝たふりしてたと。うわでもお母さんにでもお母さん、あ、お母さんだ。マジで痛いからね。それ。そうなんですよね。いや、すごいなと。うわでも、マジで眠かったから、つって。眠かったから。てか、お母さんって。やばいね。はい、ね。続きます。はい。次はですね、スポーツ日本によりますと、はい、奈良県が実施した医薬品販売の資格を与える登録販売者試験で、うん、大阪府豊中市の薬品販売業の男、当時54歳が、はい、息子、当時20歳を装って、不正に受験していたとして、受験を無効とし、男は、誘引し文書偽造の疑いで、奈良県警に刑事告発されましたと。はい。で、事前に提出していた、こう、息子の写真に比べてですね、うん、年齢が高く見えた。ために試験中に、まあそうだろうよ。まあそうだろうよ。ですよね。当たり前ですよね。で、調べに対し、この、お父さんですね。うん、この男は、息子に断りなく受験した。息子に資格を取らせたかったと。もう、まんまの意見を。そのままだね。はい。結構いけると思ってたぐらいですよ。もうこれ結構そうですよね。うん、俺意外といけんじゃないかと思ってたっす。かっこ。かっこ閉じが含まれてますよね。で、言ってほしかったな。ちなみになんですけど、息子さんの写真と同様に、はい、その時はですね、パーマをかけて、うん、普段はメガネをかけているそうなんですが、メガネを外してと。もうちゃんと息子さんにそっくりにと。いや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 。見てないけど似てねえよって言えますよ。そりゃ そうですよね。父とこで。何やってんだよ、はい、本当に。続けましてですね、産経新聞によりますと、はい、大阪府堺市の消防署の男性消防士3人が、出勤先から戻る途中、救急車で別の同僚の畑に立ち寄って、野菜を受け取って、いたことが分かりました。は何何何ちょっともう一回もう一回もう一回。これをですね、いまいちわかんないですけど、ね。ちょっともう一回もう一回。いきますよ。はい。大阪府堺市の消防署の男性消防士3人が、はあ、消防士ね、消防士。出動先から戻る際にですね、うん、救急車で別の同僚の畑に立ち寄って、野菜を受け取っていたと。は？もうめちゃくちゃなんですよ。これほんと僕も読んでいて。は？わかんない。もう。で、なんだそれ。市の消防局は、地方公務員法違反で、消防士長、当時38歳と、2名の消防司令補を、処分対象にしたと。いうことで、じゃあなんで、何野菜よと、いうことだったんですけど、この3人はこれしか言わなかったそうなんですね。早く行かないと、暑さで野菜が傷むと思ったって。どうなのか、この野菜がどうしても食べたかったのか。うわぁ混乱した、目玉に。え、何の罪なのこれは。これは仕事中に野菜をもらった罪？いや、あとその救急車とかを勝手にこう、野菜を取るようにこう、使用に使ったと。え、なんかサイレン鳴らしていったってことなのかな？かもしれないですよね。てかまあ、使用に使ってはいけないじゃないですか。その間にやっぱりこう、救急車を求める方もいらっしゃるので。うんうん、そっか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 。まあ、とにかくミステリーに溢れたニュースで。よくわかんねえ。うん。言い訳もわかんなければ、まあ、本当の事件すらも、よくわかんない、うん。なんか言い訳じゃないっぽいもんね。リアルっぽいもんね。そうです。まあ、マジで言ってますよね。うん、はい。そしてですね。すげえな。いっぱいありますね。朝露がついてるレタスが最強なんだよみたいな。わかんねえけど。うん、でって。調べるとも。からのからのからのありますよね。すげえな。それが新聞に載ってたっていうのもすごいね。こうまた真面目な、こう民調体がまたおかしくさせますよね。びっくりだわ。野菜が傷むからって。びっくりだよ。それをまたラジオで紹介してる俺たちもどうかと思うけどね。そうですね。まあ、そういう番組なんでね。はい。そしてですね、最後が、産経新聞なんですが、うん、携帯電話のカメラで女性のスカートの中を盗撮したとして、千葉県佐倉市の産婦人科医、当時50歳が、県迷惑防止条例違反の現行犯で逮捕されたそうですと。で、およそ3年間、出勤途中の駅構内で、ほぼ毎日、盗撮を繰り返しては、そうなんですね。なあ、死刑だね。そうですね。で、調べに対し男は、生きた記録を残したかった。生きた記録を残したかったと犯行動機を述べたそうです。ちょっと2メートルぐらいちょっと下がっていいですか？はっ！おー届きましたね、今。声が。波動。
声塊のように、ね。波、波と書いて歯を出してみます。あ、来ましたね。何言ってんだよ。産婦人科医ですよ、しかも。バカじゃないの。はい、うん。ちなみにその生きた記録なんですが、うん、盗撮画像を含むおよそ1万5000枚もの女性の写真が、自宅のパソコンと携帯の中に記録されていたと。こういうやつにこう与える罰は何がいいんだろうね。なんか、一回吉井さん、吉井和也さんとの対談した時にね、はい、その、自分の、吉井さん自分の考えとして、はい、なんかその、やった罪と同じのをやるっていうのがいいんじゃないかみたいな。無差別殺人するやつには、はい、まあ、無差別に殺されるとか。同罪の、うん。こいつどうすればいいんだろうね。なんか進んでパンツ取らせそうだもんね。そうですね。こいつのボクサーブリーフ見ても。ねえ。ちょっと桃の部分が緩んでるやつね。ですね。逆に喜んだりしてて。ねえ、そう。どうしたらいいんだろう、こういうやつは本当に。いや、すごいですね。本当に。なんていう。まあ、世の中にはいろんな。すごいですね。いやちゃんとこう、まあ、いわゆる刑事ドラマみたいな、ああいう、こう、ライトが、照ってる中でこれ、言ってるって考えると。意味わかんないよね。すごいですよね。まあ、その、なんか、キュウソネコを噛むでしたっけ、はい、じゃないけど、なんかこう、最後に一発なんかかましてやろうみたいなのとはまた別、はい、無っていうか、どうしようもなくて出てきたのがそれってなんか。そうですよね。意味がわかりません。生きた記録。意味がわかりません。ちょっともう、意味がわかりません。はい、という感じでございました。ありがとうございました。ちょっと気分を変えるためにもね、待ってくれてる皆さんも多いんじゃないかと思う、この曲を言ってみたいと思います。ちょっとこの時間には元気すぎじゃねえかと思うんでね。眠いよと思ってる人はもう目覚ます一発言ってみたいと思います。2月16日発売、クレバーニューシングル、井戸目聞いてください。準備を怠らずに挑め、hey. 一度目も二度目も何度目も許す仏の顔じゃないか俺は俺を認め二度目、hey. 1,2,3,4,5,6,7,8,9 何番でもマジックナンバーやってやるさ一度胸に秘めた思いがあれば石の上に何年でも挑めるはまずは自分をディグするショベルカーそして広げる翼で空に羽ばたくスキルを手に入れた一羽ガラス何本かの指に入るのは簡単じゃない人差し指に入るのは超難関あそうなんだでも俺は行く二歩下がるの分かってるならばバイ行くない新面倒でもそれそのまま口にしてしまえばはい自演度全力でトライして必ず証明 Always 何丁目にも夕日が輝く一度目も二度目も何度目も正直毎回毎回が本気準備を怠らずに挑め一度目も二度目も何度目も許す仏の顔じゃないかもれば俺も認め二度目やっぱ何度の飯よりこれ本当ならイケてる敵と競め奪われる尊重効果だが勝者は孤独いらねえぜ同調評価当然寂しいか一人じゃないぜファミリーやチームが支えるメンタリティねないどころか即結果求められるが漏れば漏れ超えられるはず行こうぜ何分も待たずに行動漏れば東京事変より能動的想像して頼り頂上への道は険しい跳ねのけろジェラシー文句も言えるがする絵身につけろ一人で十分文殊の知恵あの川を渡る前に勝負流れに逆らい仕立てるオール一度目も二度目も何度目も正直毎回毎回が本気準備を怠らずに挑め一度目も二度目も何度目も許す仏の顔じゃないかもれば俺も認め挑め一度目も二度目も何度目も正直一度目も二度目も何度目も許す
お送りしたのはクレバー2月16日発売のニューシングル挑めです。今日はもういちいちいろんな言い訳しながら曲かけてきましたが、この曲に関しては言い訳はねえぜ、とにかく聞きな。テーマは3手言わないでした。クレバーがお送りしています。ラジベリア中世ラジ中、今夜は言い訳って言い訳というテーマでお送りしています。ちょっとね、作ったんじゃねっつってこれ作ったんじゃねっていうメールがね、来るんですよ。こんなやついるんですかというね。ラジオネーム、ともちん。去年の暮れにバイト先のコンビニですごい言い訳を聞きました。高校生くらいの普通の女の子がお客さんだったんですが、チョコやポテチを買って全部で800円くらいだったんです。その女の子、お財布を開けてからしばらく固まり、と思っていたら、今日はジーヤと一緒じゃないからお金がないの。また来るわと言って帰ってしまいました。これって言い訳ですよね。それ以降その女の子がお店に来たことはありません。ジーヤ本当これで、考えたんだったらすごいしね。まあ、学芸会の練習中とかだったら出てくるかもしれないですね、このね。うん、なんかジーヤがいる役みたいな。本当なんでしょうかね。ねえ、それからですね、ラジオネームマイアミ太郎。いいですね。いい切り口の。いい切り口の来ましたね。ラジオネームマヤミ太郎。クレバさん、スミスさん、こんばんは。かっこスミスさんがポーターの時のラジチューが一番好きです。ここで選んでるでしょ、メールバレました。うるせえな。違います。言い訳についてですが、この間4歳くらいの男の子がショッピングモールのフードコートでジュースの入ったコップを倒してこぼしてしまっていました。その時その男の子はベビーカーに乗った妹と二人だったのですが、少ししてお父さんが戻ってきて、あ、ジュースこぼしちゃったなと聞くと、男の子は、愛ちゃんがこぼしたんだよと。愛ちゃんとはベビーカーに乗った妹のことらしいのですが、もう絶対確実に無理なんです。もうベビーだし聞いてて可愛すぎて笑ってしまったのですが、お父さんも同じだったようで、怒るに怒れなくなり、もう愛ちゃんにはできないでしょうと笑いながらジュースを拭くお父さん、なんだかすごく微笑ましかったです。小さい子の言い訳って大体無理があって可愛いですよねと。やばいですね。いいですね。だってか、マイアミ太郎がやばいですね。僕結構ラジオネーム好きなんでね。マイアミ太郎結構染みますね。それから、これも一個いけるかな。ラジオネーム、コマネッチ。僕は、こっちとちょっと深いんですけど、僕は、言い訳をさせない人がダメ、と思っています。大体、言い訳をさせないほど、他人に厳しい人ほど、言い訳をかます場合が少なくないと感じます。みたいな。言い訳してねえで、お前らも早くやれやみたいな。怒ってるくせに自分は言い訳するみたいなね。うん。言い訳させるぐらいの懐の深さ欲しい。そういうことなんでしょうか。言い訳させた方が尻尾を出すかもしれないからいいよということなんでしょうか。わからないですね。J-Web クレバのラジベリア、お知らせの後もあともうちょっと続きます。ポップシーン最高のピアノマン、ベン・フォールズ来日決定。軽快で躍動感あふれるパフォーマンスは必見。 J-WEB 主催ベン・フォールズ Lonely Avenue Tour、 5月29日昭和女子大学人見記念講堂、5月31日6月1日渋谷 CC レモンホール。お問い合わせはウド音楽事務所 03-3402-5999。 滝川クリステルです。日曜日の夕方はサウージサウダージ。今週は25日に84回目のバースデーを迎える亡きボサノバの父アントニオ・カルロス・ジョビンをクローズアップ。ジョビンが作った名曲をたっぷりとお届けします。サウージサウダージ、日曜日の午後5時です。Tips for happy living. Let's think together.81.3 J-Wave Rajipedia Stop